降りた。ボリュームじゃない。なんかしそう。なんかしてる。トレーニング？トレーニング。なんか食べた。すごいな。うまそうに食べるね。本当だ。あれ違う種類のゴリラ。あれ違う種類のゴリラ。香りそうな。めっちゃ可愛い。あ、ごめん、取れた。いや、子供ちゃん。ちっちゃい、めっちゃちっちゃい。あ、ほら、ご飯食べてる。可愛い。可愛い。ほら、ご飯食べてる。ゴリラか？あ、下にもいる。ほら、下でもご飯食べてる。